はい、こんにちは。皆様いかがお過ごしでしょうか。ゆうきでございます。今やっとこのコーヒーを、この今私が飲んでるコーヒーは名前がクリスマスブレンドとても美味しくて、なんて言ったら日本人の舌に合うブレンドですね。脱サラした80年代90年代はまあそんなにもいないかぐらいで、脱サラした味のわかる元商社とかの、旅しててコーヒーの味がわかる独自ルートを持っているオーナーバリスタがいるというか、一人でやっているカウンターだけのお店に出てくるような味、これ濃いめに入ってるせいもあって、もうクリスマスブレンドという名前で豆で買ってきて自分でミルで引いてドリップで入れてるんですけれども、なんでこれ何豆がどれぐらい入ってるとか、基本的にミディアムローストで、そうね、日本だったらユズブレンドとかなんとかブレンドってこう和名がついて、素敵な薄い磁器でこう焙煎とかのように見えながらも日本の磁器で出てきそうな感じですね。それで飲んだらもっと美味しいと思うな。今私はこの湯飲みサイズの耐熱ガラスにコルクの帯がついている、蓋をせずにこの運べるやつですね、車の中とかに最近重宝していて、で飲んでいます。あ、おうちカフェってやつですかね。はい、 それで最近ね、ちょっといろいろあって濃厚接触者になり、でお見舞いに行こうとお友達の入院 してしまってしたらば、その病院がキャンサー、がんの病棟なので、あなただけじゃなくて家族も含めてちょっと今はレートが上がって規則でしばらくダメにしてますということで、行けずポカンとしてたり、ポカンとというかがっかりしてたり、で、まあ、私はその数日間でしたけれども自主隔離していて、その後陰性証明をもらって、ね、なんてことをやって、また心がいろいろと動いてる感じでしたね。はい、でまた自分でお勉強を、私自分本当にこの性格は助かったな、まあ育ててもらえたからでしょうけれど、あんまりその自分を要領がいいとか人より優れてるとか思っていないので、ちっともむしろなんか100ぐらい頑張ったはずなのに、なんでこんなに、むしろ私がやってるんだから大したことがないって思われるぐらいのなんでそんなにあれなのかなって、若い頃から納得いかないなって思っているようなタイプ、妹キャラっていうんですかねだったんだけれども、それが今も続いていて、でも そのおかげで、まあ、ずっと何かしらちょこちょこ勉強はしていて、で今回もあることが難しいながらも1個40時間やり終えて終わったので、で一息ついてという感じですね。はい、はあ、それで最近ね、まあ、年末っていうこともありまして、なんとなく今年はどうだったなんてメッセージをもらったり、あと本当にいい人に囲まれてて嬉しいなと思ったのが、日本の包丁が欲しくて、日本の包丁が欲しいって、お寿司屋さんに聞けばいいんじゃないかってロサンゼルスの日本の寿司屋さんに聞いて、
キリコっていうすごい美味しいところがあるんですよ。でもちろんロサンゼルス美味しいところいっぱいあるんですけれども、日本人が食べて美味しいところ、あこれ本当日本の味だという、でそこが好きで行ってしまうんですけど、カウンターもあるし、で私の友達もそこが大好き でそこでこんなことを言ったませくなるなんですけど、日本だったらこんなねプロに聞かないですけれど、外に出てる日本人同士ということで、包丁を売ってもらえませんかねって見たら、やっぱりいい人で、あいいですよ、業者に聞いてあげます、どんなのって、いやもう本当に私が使うような、でもこう一応お料理自分でするのでヘンケルとかも持ったり、一応その京セラとかもあったりするんですけれど、どうしてもねやっぱこの あと日本からのそのちょっとほっとくと錆びちゃうようなやつも持ってるんですけれども、まさに錆びてて、これ一回取りに出さないと辛いかなという状態で今隔離してあるので、なんて言ったら、あじゃあ頼んでいただきますよと言って、その時の滞在中にその地域にいた時に受け取れなくって、でお友達がその包丁を受け取っててくれて、でまた次に時間がなくって、お寿司をゆっくり食べる時間がなくって、その友達にお金を渡して、でいくらぐらいでって聞いてたから、渡して包丁ありがとうってね、包丁だけ持っていやなんか切りたい危ないなって言って、今も使ってるんですけれど、でそれな感じでいたら、そのメッセージが昨日、ああなえちゃんお金払っといたよ、でもなんか多かったみたいで、いや多いちょっと多くは受け取れないですよこれって言って返そうとしたけど、それを私は知らないからって渡しといてたから、次必ず寄るようにって言ったので、これは次に行ったらもしかしたら金目が一回余計に出てくるかもしれないトロタクアンの細巻きの最後のトロタクアンが出てくるかもしれないなんて思っておりますなんだかそんなことが、そんな風な連絡が、あとそのどこどこから、日本から海外に住んでいるお友達が、いやまだ日本はまあ大丈夫だったけれど、戻ったら隔離まだありましたとか、どこど別のところに戻ったらアフリカ株がもう嫌ですとか、ね、もう本当にちゃぶ台があったらひっくり返したいよねそろそろという、私の間に割と働いてて、でしかもアジア人で女性だと、日本にいても海外でもやはりどっちかっていうと押し下げられがち、性質とか我慢しがちとか、見た目とかもね、小さいしとか含めて、あと年齢も高いしとかも含めて、でもそんな私たちですらちょっとイライラしてきましたね敬語なのに怖いみたいにもう嫌ですよねそろそろこれねみたいになって、いやでも、まあ、そう言っても変わらないから、もう丁寧に生きていくしかないですよ、丁寧にと、はい、で会える人とはなるべく会えるうちに会って、またもう帰れるところには帰って、早めに帰ってダメになったらまた閉じ込められちゃいますからね、はい、なんてことを話している今日この頃でございました、それでは本日も楽しく健やかにお過ごしくださいませ。ゆきでございました。失礼いたします。